はい、皆さんこんにちは、フラワーティストシューです。今日はね、久々にブーケを作ります。淡い色合いの可愛いブーケを作ります。ではね、早速行ってみましょう。どうぞ。はい、では始めていきます。まずこのドラセナを1枚ずつこう外して、パーツにしますね。そしたらこれを、まあ、これいつもねフラワー TV 見てくださってる方はわかると思うんですが、こう丸めてホチキスで留めて、こういうパーツを作ります。これを全部ドラスナをこの丸めてホチキスで留めていきます。このドラスナを丸めたこの葉っぱで作ったこのパーツですね。これはこう花束をこうブーケをね膨らませるためのに重要なパーツになりますので、これを先に作っておきます。この今回作るハンドタイドブーケの時に重要なのが、片手がどっちか片手が塞がっちゃうってことなんですね、作り出すと。なので先にこういうスプレー咲きの花なんかはパーツにこう分けて、葉っぱを不要な葉っぱを取っておきます。である程度の長さにしておくとやりやすいんです。全部この花材をある程度の長さにして、こういうパーツにします。はい、こちらが出来上がったパーツですね。こういう状態にしてスタンバイをします。よし、では始めていきます。まず最初にこうカーネーションをしますね。そしたらこうドラスナなんかでこの脇を少し固めていきます。はい、で、手まり草、トルコキキョウ、まあ、またトルコキキョウ、で、カーネーション、ドラセナの葉っぱ、トルコキキョウ、ドラスナの葉っぱみたいな、まあ結構こう何ですかね、どれを次に入れなきゃいけないってことはないんですけど、だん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 こう色合いを見ながら丸くしていくってことですね。これじゃない。これにしましょう。で、グリーンの部分があんまり多くなると寂しくなるので、そこは気をつけましょうね。一箇所に固めないようにしましょう。で、スイートピー。で、スイートピーは少しねこうラインとして頭が出ても構いません。結構可愛くなってきたでしょ。で、この後ろのこの部分ですね、ここの部分にまたグリーンを当てて、花が横にポキッとね、こうポキッと折れないようにするんですね、表現の方法で。で、最後にこのドラスナーの丸めたのをやっぱりこう下の部分に、この下の部分にね、ここに入れていくんですね、こうやってね。で、このレースフラワーを、まあ、全体のどこにしようかね、この辺とか可愛いかもね、こうやって入れていきます。で、この葉っぱ、レースの葉っぱも先ほどちょっと取り忘れちゃったんですけど、先に取っとくといいですね、ここのね。
こちらで完成です。では結束しますね。はい、こちらのナチュラルステムブーケはいかがだったでしょうか。結構かわいいでしょ。そんなにね、本数は入ってないんですけど、かなりこれかわいいですよ。こんなのもらっちゃったらもう最高だよね。もうめっちゃかわいいよ、めっちゃかわいいよ。めっちゃかわいい、超かわいい。ね、ではですね、こちらのブーケ、ぜひチャレンジしてみてください。ポイントとしては、まあ、こう花の、まあ、淡い色合いの場合はあんまり同じ花をギュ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 と固めていかないことですかね。ナチュラルグルーピングって僕は呼んでるんですけど、このナチュラルグルーピングで作るとすごくこう綺麗にできます。なのでぜひチャレンジしてみてください。では今日はこちらのミニブーケですね、淡い色合いのミニブーケで決まります。ぜひチャレンジしてみてください。ではまた次回お会いしましょう。 See you next time。 このフラワー TV では皆さんのチャンネル登録を募集しています。チャンネル登録は特にお金がかかるわけではないんで、バンバンチャンネル登録をお願いします。でこのチャンネル登録者1万人超えたら前から言ってるんですけど、ここで生ライブはね、僕の知り合いのアーティスト集めてやりたいと思います。で10万人超えたら、そのチャンネル登録してくださった方の中から、まあ、海外の方ちょっときついかもしれませんけど、無料レッスンをね行いたいと思います。なのでぜひチャンネル登録をお願いいたします。では